くしゃみってついつい出ちゃうものですよね。でも、なぜあんなに我慢できないのでしょうか？実は、くしゃみは体の防御反応の一つ。鼻の中にホコリやチリ、細菌などが入り込むと、それらを排除しようと、脳が信号を送り、くしゃみが発生します。これには顔や喉、胸の筋肉が連動するため、自分の意思で止めるのがほぼ不可能なんです。それに加えて、無理に我慢すると、耳や喉に負担をかけたり、場合によっては、体に害を及ぼすことも。だから、くしゃみが出そうになったら、無理に抑えずに周囲に気を配りながら、思いっきり出してしまうのが一番なんです。くしゃみは、私たちを守る体の自然な働きなんですよ。